俺の名前は鹿野正彦、28歳のサラリーマンだ。勤めている会社は地方にある産業用ロボット製造メーカーだ。この会社に就職したのは11年前、つまり17歳の時。よって俺の最終学歴は公立中学校卒だ。その頃は少しやんちゃをしていた時期があったのだが、今はすっかり落ち着いて真面目に働いている。毎日の仕事はとても楽しくて、20歳を過ぎてからは飲み会にも誘ってもらえるようになった。職場の人たちは俺を学歴差別することなく、とても働きやすい環境であった。そう、あの男が来るまでは。その男とはこの春から赴任してきた営業部長である小田さんだ。実はうちの会社はこのところ業績不振が続いている。その再建計画および融資を取り付けるために受け入れた天下り人事だ。定年前に出向になるくらいだから特別優秀な人材ではないと予想がつく。それでも融資を受けたい一心で会社の上層部は受け入れを決定したらしい。ところがこの小田部長、歓迎会の席で挨拶を求められ、その席で早速俺にかましを入れてくる。今日は歓迎会をありがとう。優秀なメンバーばかりでこれからが楽しみだ。しかしここの会社には中卒くんがいるようだな。私は中卒の部下を持つのは初めてなんだ。銀行には見当たらなかったしな。くれぐれも頑張ってくれたまえ。口元に気味の悪い笑みを浮かべるのを見て、さすがにちょっとイラついた。その目は明らかに俺を見下していた。あんなの気にすることないからな。となだめてくれた同僚もいたが、これからのことを考えるとただただ憂鬱になるばかり。そして俺の嫌な予感は的中することになる。午前中に出せって言った書類まだ出ないのか？すみません部長、下からまだデータが上がってきていないんです。催促はしているんですが。そうやって他人のせいにするな。まったくこれだから中卒は。俺は書類を作れと言われた時、午前中には間に合わないと伝えていた。就業までにはお持ちしますと言ったのだが、あくまでも午前中と押し切られたのだ。当然午前中に書類が間に合うはずもなく、この顛末である。明日の会議で使う資料、なんだあれは。全然まとまってないじゃないか。今日中にやり直せ。すみません。でも課長のチェックでは OK をいただいたのですが、それにもうじき終業です。あんな資料じゃまとまるものもまとまらないだろう。やり直しだ。残業してでも仕上げろ。まったくこれだから中卒は。何かにつけ二言目にはこれだから中卒はである。自分だって定年前に出向リスト入りした存在だというのに何様のつもりだろうか。まあ天下りしてきて部長の肩書きがあるのだから天狗になるのもわかる気がする。しかしそんな小田部長の俺に対する扱いは多くの同僚の反感を買っていた。俺に対する態度もひどいものだったが、それと同じくらい女癖もひどかった。俺が言うのもなんだが、とてもじゃないが女性が好感を持つタイプではなかった。チビ、デブ、ハゲと三拍子揃った上に、酒が入ればつまらない親父ギャグを連発。着ているものはなかなかの上物スーツだったりするのだが、ネクタイ選びのセンスは苦笑いしか出てこないし、ワイシャツはいつもシワだらけだ。そんな小田部長に誘われてもいい顔をする女性がいるはずもない。そんな中、俺とデスクを並べて仕事をしている山岸さんがターゲットになってしまう。山岸くん、ランチを一緒にどうかな。すみません、私お弁当持ちなんです。山岸くん、仕事が終わったら食事でもどうかね。すみません、今日は友人と先約があるので。山岸くん、今日飲みに行かないか？いい店があるんだ。すみません、まだちょっと仕事が終わらなくて。山岸さんはあまり目立つタイプではないが、そそとした感じの美人だった。おとなしくて周囲と群れるタイプではなかったのだが、仕事は早くて的確。俺の1年後に新卒で入社してきた後輩で27歳。
そんな山岸さんを小田部長はどうやら気に入ったらしい。毎日のように誘われて山岸さんはほとほと困っているようだ。そんなある日、懲りもせず小田部長は山岸さんに声をかけた。何度も断られるうちに学習したのか、山岸さんが退社しようとタイムカードを打刻するタイミングを狙って声をかけている。これなら残業という言い訳は使えないからだ。山岸くん、今日はもう終わりかね。どうだ、一緒に飲みに行かないか。すみません、今日は田舎から母が出てきているので早く帰らないと。それほど長い時間は取らせないよ。少しくらいいいじゃないか。申し訳ありません。母を待たせているのも心配なので。まあまあ、いいじゃないか。一杯だけでいい。付き合ってくれよ。小田部長の右手が山岸さんの左手を掴んだ。こうなればさすがに黙っていられない。立ち上がった俺は2人に歩み寄って2人の間に立ちふさがる。部長、そのくらいにしておかないと山岸さん用事があるって言ってますし、それ以上無理強いしたり腕を掴んだりしたらセクハラになっちゃいますよ。なんだと貴様、中卒の平社員のくせして部長の俺に逆らうのか。部長のことを思えばこそですよ。もし山岸さんに訴えられでもしたら部長に勝ち目はないです。山岸さんだけじゃないんじゃないですか。何人も言われたら部長が部長でいられなくなっちゃうかもしれませんよ。ちっと小さく舌打ちをした後、無然とした表情で小田部長は俺たちの前から離れた。ほどなくして俺も仕事を終え駅へと向かったのだが、そんな俺の背後から肩を叩いた人がいた。山岸さんだった。加納先輩、さっきはありがとうございました。ほんと嫌になっちゃいますよね。小田部長、しつこすぎますよ。山岸さんから誘われて俺たちは居酒屋に入った。おふくろさんが来ているんじゃないのと聞いてみたら、山岸さんはペロッと舌を出しながらうっそぴょーんと笑ってみせた。やれやれとは思ったが、少し微笑ましい気持ちだった。加納先輩には感心しちゃいますよ。よく我慢できますね。あんなに毎日毎日中卒だって言われてるのに。中卒なのは事実だからね。仕方ないさ。その点は間違っていないし、悔しいのは確かだけどさ。加納先輩が誘ってくれるなら私断らないんですけどね。山岸さんは俺を上目遣いに見つめてくる。俺は苦笑いを浮かべながら中ジョッキに口をつけた。小1時間ほど居酒屋で過ごし、同じ方向の電車に乗り手を振って別れたのだが、その時俺は気づいていなかった。俺たちに注がれる冷たい視線を。翌日、小田部長は朝から俺を睨みつけていた。もちろん俺はその視線に気づいていたが、気づかぬふりをして仕事をしている。絡みついてくる視線はまるで蛇のようで、俺は寒気が止まらない。そんな中、俺のデスクの電話が鳴り響いた。はい、加納です。俺は職場を飛び出して家路を急ぐ。電話をかけてきたのは自宅のアパートを管理している不動産会社だった。俺が住んでいる部屋の階下から出火し、燃え広がった炎によって俺の部屋まで全焼してしまったのだ。アパート前で呆然としている俺にさらなる不運が襲いかかる。実はこの日、取引先の担当者が来社し、打ち合わせの予定だったのだが、それをすっぽかしてしまったのだ。気づいた時、あろうことかスマホの充電が切れており、画面は真っ暗だった。慌てて公衆電話から会社に連絡すると、電話口から小田部長の怒号が俺の耳をつんざいた。加納、一体どういうつもりだ。取引先を呼んでおいてすっぽかすなんて、そんなことをする営業マンがいるか。ふざけるのもいい加減にしろ。俺はまず取引先へと足を運び、先方の担当者と上司に平身低頭の謝罪をした。最初こそ怒りを表していたが、俺が事情を説明すると理解してもらえたようで、打ち合わせはまた日を改めてということで承諾していただくことができた。会社に戻ると殺伐とした雰囲気の中、俺を見つめる2人の視線があった。不安げな表情で見つめてくる山岸さんと、
意味深な薄ら笑いを浮かべる小田部長だ。何しに帰ってきたんだ。お前が呼びつけた担当者、カンカンだったぞ。申し訳ありませんでした。火事の知らせを受けてすっかり失念してました。それにスマホの充電切れだなんてお詫びのしようがありません。中卒、会社にいらねえ。クビだ。え、そんないきなりクビだなんて。この一件でどれだけの損害が出たのか分かっているのか。ただでさえお荷物の中卒小僧がこんな失態やらかしてただで済むわけないだろ。お前はクビだ。荷物をまとめて出ていけ。そんな。小田部長は意味深な笑みに口元を歪めながら嘲笑うような視線で俺を見下してくる。そんな俺を心配そうに見つめてくるのは山岸さんだ。圧倒的な形勢不利。しかしそこに一人の男が声をかけてきた。一体どうしたんだ。随分と険悪な雰囲気じゃないか。ああ、茂木専務。今日ちょっとしたトラブルがありまして、この中卒くんがポカやりましてね。今説教をしていたところなんです。私の息子が何かしたのかね。息子さんですか。そう、現れた茂木専務は俺のジップだ。俺の両親は俺が中学2年生の時に離婚している。俺は母親に引き取られ、母親の姓を名乗った。だからおそらく会社の上層部しか俺と親父の関係は知らない。だからついこの間天下りで赴任してきた小田部長が知るはずもないのだ。小田部長だけでなく部署内のみんなが目を丸くしている。当然といえば当然のことだが。なるほど。非常事態だったとはいえ、取引先に迷惑をかけてしまった正彦が責任を問われるのは仕方ないな。はい、もちろんです。ですが俺はその後先方へ謝罪に赴き、取引の継続を約束してもらいました。打ち合わせのリスケも済ませています。解雇を言い渡されるほどの案件ではないと思っているのですが。それは本当か。そんなこと聞いていないぞ。俺が報告する前に部長がクビだと言われたのでタイミングを失っていました。それにだ、君は正彦をクビにしてこの会社がやっていけると思っているのか。それってどういう。正彦はうちで作ってるロボットについていくつかの特許を持っている。正彦を解雇してライセンス料の支払いが発生したらどれだけ我が社の経営が逼迫するか想像できるかね。小田部長、君ならその補填ができるのかな。特許ですか。それに君は正彦が自宅に戻った経緯を知っていたんだろう。ならばなぜそのフォローをしない。君がその場で対応していればそこまで取引先を怒らせることにはならなかったのではないか。小田部長は何も言えなくなってしまった。その後専務は部長を別室に呼び、随分と長い間話し合いをしていたようだ。俺は部署のみんなに事態の報告をして騒ぎになってしまったことを詫びた。だが部内のみんなは俺が専務の実施だったことと特許に関する話を聞いて大盛り上がり。破棄されてしまったと思っていた取引が継続されると分かった安心感もあって、宴は終電ギリギリまで続いた。その後小田部長は降格処分となり、今は製造工場の一般工として働いている。多くの社員からパワハラ・セクハラ被害の陳情があり、裁判の一歩手前まで話が進んだ事態を重く見て、上層部は厳しい判断をしたようだ。デスクで仕事らしい仕事もせずふんぞり返っていた日々は遠い昔。今は老体に鞭打ちながらきつい肉体労働を余儀なくされているらしい。そんな小田部長を見て奥様は強引に離婚したようだ。この年になって安アパートの一人暮らしは何よりの制裁になると思う。あの日の火事と消火活動の影響で俺の部屋は住めなくなってしまった。幸い保険をかけていたため、この火事による損害は保証してもらえることにはなったが、今夜からどこに泊まろうかと頭を抱えていたところ、行くところないならうちに来ればいいんじゃないと声をかけてきた人がいた。振り返るとそこには山岸さんが顔を赤くしながら微笑んでいた。
そうさせてもらえればすごくありがたいけど、いいの？さすがに気が引けるな。いいんです。困った時はお互い様ですよね。加納先輩、この前私を助けてくれたじゃないですか。だから今度は私の番です。職場ではおとなしくて、どちらかといえば地味子風。そのせいか家庭的な雰囲気も持ち合わせていたのだが、プライベートの山岸さんは俺の想像以上に家庭的な淑女だった。そして職場では一つに束ねている黒髪をほどき、トレードマークの黒縁眼鏡を外すと、なんとも可愛らしい女性が現れる。今まで隣の席にいつもいた山岸さんとはちょっと雰囲気の違うチャーミングで可愛らしくて、驚いたことに肉食系女子だった。会社でもプライベートでも隣にいてくださいね。そんな風に言う山岸さんは、仕事中のそそとしたイメージとは別人のようだ。でもそんなギャップに俺は夢中になっている。近いうちに引っ越しをすることになるだろう。2人一緒でも快適に住める、もう少し広い部屋に。